こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座第20回目です。よろしくお願いします。今日は基本単語を覚えようということで、引き続き所有形の話をしたいと思います。前回、私のという私の2つの私の使い方っていうことで、応所有形とあ所有形の説明をしたんですけれども、今日はあなたのについて2つ応所有形とあ所有形の使い方を見てみたいと思います。この前回の、復習も兼ねてこの私のとあなたのをこう並べてみたんですけれども、とっても違いが微妙なんですよね。まず応所有形、私のはこうで、あなたのはこの沖縄がないだけでこうで、あ所有形の方は私のはかうで、あなたのはかう。この大きながあるかないかで、このカハコがあるかないか、そんなちょっとした違いであなたのと私のが、使い分けられている。あなたと私は裏表なので、そう考えたらなるほどなっていうところでもあるんですけれども、ちょっとの違いで意味が反対になるっていう、気をつけないといけないところなんですけれど、次に今日はあなたのの方で応所有形とあ所有形の使い方を見てみたいと思います。まずキイっていうのはハワイ語で絵とかピクチャー、絵とか写真とか、そういうイメージで表されたものをキイって言うんですけれども、なのでこうキイというと、あなたの、写真としましょうか。あなたの写真でという意味なんですけれど、カウキイの方も、カウはあなたのなので、あなたの写真。日本語にするとどちらもおであろうがあであろうが一緒なんですが、ハワイ語には意味の違いがあるんですね。使い分けられます。どんな風に使い分けられるかというと、コウキイの方はそのあなたが写ってる写真です。その写真の中にあなたが写ってる。そしてカウキイの方はそのあなたが撮った写真なんですね。あなたが撮った写真はカウキイ。日本語だとあなたの写真、曖昧ですよね。あなたが撮ったものなのか、あなたが写ってるのかが日本語だとわからないんですけど、ハワイ語ではこのように応所有形とあ所有形が使い分けられることではっきり示されると。次、例。一般的に例見た例のように身につけられるものを応所有形とざっくり説明されたりするんですけれど、例にもあ所有形が使われることがある。どんな風に使われるかというと、こう例はそのあなたが身につけてる例、身につけるための例がこう例なんですけれど、買う例とあ所有形が使われると、そのあなたが作って、売るとか誰かにあげるとか身につけるのではなくて、あなたが所有してる例が買う例なんですね。身につけてる例を作ったりして、売るためのとかあげるための例は買う例、使い分けられます。もう一つ、こうめで、買うめで、どちらもあなたのめで、あなたの歌なんですけれど、ハワイ語ではどう使い分けられるか。こうめでの方はあなたのことが歌われてるメレで、そしてカウメレの方はあなたが作った作曲家作詞か分かりませんけど、あなたが作ったメレ。全然意味が違いますよね。こんな風にハワイ語の
欧州系とアーシュ系はこのオとアを使い分けることで対象との関係をこう明確にする、そういう働きがあります。そしてこのオとかアは日本語の何々のにあたってこれ単体でも使われる言葉です。だいぶハワイ語の所有形の話を続けてきたので、そろそろこの「お」とか「あ」を単体で使う仕方をお話ししたいかなと思ってます。また見ていただけたら嬉しいです。未来のためのハワイ語ミニ講座終わります。